こんにちは、ジパング55のタカです。前回は新潟県にある佐渡島の観光スポットをご紹介しました。世界遺産の金山をはじめ、多くの場所を紹介していますので、よかったらそちらも確認してみてください。今回は番外編として、宿泊したお宿をご紹介します。観光にも便利なゲストハウスをたっぷりお届けできたらと思います。このチャンネルはホテル紹介を中心に各地の観光スポットをご紹介しています。動画作りの励みになるのでチャンネル登録、高評価いただけると嬉しいです。それでは早速ご紹介していきます。今回宿泊したのはゲストハウスオンザビーチです。佐渡島の中間にある町にあり、中心地からは少し離れた場所ですが、海の目の前に位置しています。1階にレストランやシャワールームがあり、2階が宿泊施設になっています。2階にはフリースペースとキッチンがあり、自由に使うことができます。パジャマも無料でレンタルしているので、とても助かりますね。キッチンも自由に使えるので、食材を購入して、ここで調理してもいいかもしれません。500円の朝食代を払えば、フルーツ、グラノーラなども自由に食べることができます。冷凍庫の中には朝食用のパンもあり、こちらも温めて食べることができるそうです。他にもジュースや牛乳なども飲むことができるみたいです。調味料も使っていいそうなので、調理する場合はとても助かりますね。キッチンと水道も広々しています。浄水器がついているので、お水も自由に飲んでいいそうです。キッチンの棚の中には調理器具などがありました。こちらも自由に使っていいそうです。食器もあり、使用後は洗って戻せば良いそうです。ベランダには簡単なハンモック、椅子、机などがあり、海を見渡せるようになっていました。朝食などをベランダで食べても気持ちの良い時間を過ごせそうです。水回りは共用ですが、結構綺麗でした。意外にも化粧水や乳液などもあったので、助かりますね。簡易カミソリや歯ブラシなどもありました。こういったアメニティがあるのは嬉しいですね。ドライヤーも風圧は十分でした。シャワールームの前に脱衣所があり、鍵もかけられるので安心ですね。宿泊フロアにシャワールームは1箇所ですが、下のフロアのシャワーも使用できるみたいです。シャワーはレインと手持ちがあり、水圧も十分でしたね。お部屋はこんな感じです。今回はツインのお部屋を予約しました。他にはダブルルームなどがあるそうです。テレビも部屋にあるので嬉しいですね。横には作業できるスペースもあり、PC なども使用できそうです。クローゼットにはハンガーもあり、荷物なども置けるようになっていました。バスタオルもあり、シャワー利用時に使用できます。今回はこちらのお部屋に1泊します。ゲストハウスですが、とても綺麗で過ごしやすい環境ですね。部屋数もかなり多くないので、宿泊者の人数も多いわけではなさそうです。他の部屋の声は聞こえないですが、共有ルームが騒がしいと少し声が聞こえてくるかもしれません。その点はゲストハウスなので、他の宿泊者との交流を楽しんでもいいかもしれませんね。最安値は1泊1名8000円から2名は1万2000円から用意があるみたいです。私は2名夕飯なしで1万8000円でした。1階はレストランになっているので、夕飯もコース料理を注文できるみたいです。ここで夕飯をいただいてもいいかもしれませんね。それでは近くの飲食店に夕飯を食べに行きたいと思います。スタッフの方におすすめの飲食店を相談すると周辺マップをいただきました。飲食店などの記載があるので分かりやすかったですね。佐渡なので海鮮を食べたいと思い近くの居酒屋に行きましたが、予約で満席と言われてしまいました。しょうがないので続いてお寿司を食べようと蛇の目というお店に向かいましたが、まさかの定休日でした。佐渡でお店を探す際は
営業日を確認した上で、事前予約などはしておいた方がいいと思います。今回は蛇の目近くにあった割烹松山というお店に入りました。割烹とありますが、一品料理もあり、リーズナブルなお値段の料理が多いです。お刺身の盛り合わせをはじめ、居酒屋の定番メニューが並んでいます。ドリンクもビール、日本酒、チューハイ、ハイボール、ソフトドリンクなどがあります。せっかくなので、お作りを2人前注文しました。新鮮な佐渡のお魚をいただくことができます。マグロやキジハタなどがありましたが、どれも脂が乗っており、新鮮なお魚でした。予定していたお店が2軒も入れなかったので、海鮮が食べれるか心配していましたが、結果食べれてよかったです。他にも揚げ出し豆腐、イカ焼きなどを注文しました。どれもつまみにちょうどよく、美味しくいただけました。店内も座敷が複数あったので、そこそこ人数も入りそうです。地元の方が宴会などもやってましたね。お宿でいただく食事もいいですが、地元のお店を巡ってみるのもいいかもしれませんね。近くには、焼き鳥の矢島というお店もあったので、寄ってみたいと思います。炭火で焼く串焼きを提供しており、一品料理もあるので、飲むのにちょうどいいですね。ドリンクも地酒などがあり、充実していました。佐渡の地酒飲み比べセットなどもあったので、いろんな種類を楽しめるのが嬉しいですね。お客さんも地元の方が多い印象でした。私は佐渡牛の串と日本酒の金鶴を注文しました。佐渡牛は新潟県の佐渡島で生まれ育つ黒毛和牛です。佐渡は優秀な黒毛和牛の繁殖地で、生まれた子牛の多くは全国の有名ブランド牛へ出荷されます。島に残って成牛まで育てられたご当地牛が佐渡牛だそうです。サシに含まれるオレイン酸などの不飽和脂肪酸の融点が低いため、食べた瞬間に体温で脂が溶け、くどさのない上質な旨味を感じられるそうです。焼き鳥でも少しお値段が張りますが、とても美味しかったです。佐渡に来た際は、佐渡牛も試してみてください。それでは今日はもう宿に戻って休みたいと思います。おはようございます。今日は近くにあるおにぎり屋さんに朝食を食べに行きたいと思います。おすすめ観光スポットでもご紹介したされどおにぎりでいただきます。ここでは佐渡産のお米を使ったおにぎりを販売しており、朝食セットなども提供しています。詳しくは前回動画で紹介していますので、確認してみてください。私はおにぎり、豚汁、焼きサバ、卵焼きなどがついた大佐渡セットを注文しました。昨日は宿泊者の方と仲良くなったので、共有スペースで一緒にお酒を飲みました。お互いその前に結構飲んでいたので、長時間飲みませんでしたが、ゲストハウスならではの交流で楽しかったですね。それでは残りの朝食も食べてしまいたいと思います。それでは今回の佐渡宿泊編、いかがだったでしょうか。ゲストハウスならではの楽しみを味わえるお宿でしたね。佐渡は観光名所も多く、料理も美味しいので、ぜひ訪れていただきたい離島の一つです。皆さんも旅行先の一つとして検討してみてください。今回の動画が少しでも皆さんの旅行に役立てられたら嬉しいです。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価、スーパーサンクスをお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回動画でお会いしましょう。さようなら。